はい、皆様ごきげんよう。手のひら優雅です。はい、今日もね、9月に入りまして、ちょっと涼しくなってきたので、またキャンプにやってきました。はい、まあ日中はね、まだもうちょっと暑いんですけれども、夜になったらね、だいぶ涼しくなるんで、はい、今日は今年初の焚き火をしていきたいと思います。もう一回ね今日は今年初の焚き火をしていきたいと思います。はいねえ、なかなか夏暑いのにちょっと焚き火はできなかったんでまあでも好きな人やっておられるんですよね、やっぱり夏でもね。今日はね、またいろいろと作っていきたいと思います。で、楽しんでいくぞ、イエーイ。じゃーん。はい、今日のテントこんな感じです。はい、ですね、今年初のね焚き火準備です。はい、ちょっと薪はねそんなに、去年の残りなんでそんなにないんですけれども、はい、これを使ってちょっと今日は料理をしていきたいと思います。はいはい。そしてですね、今日ねこういうなんていうのかな、これ目隠しやってみました。ほら、横からちょっと見えにくいっていうね、ちょっとこのプライベート感をこう、なんていうのこれ、目隠しね見えないように、はい、ちょっと気になっちゃうんでね。はい、でこんな感じで、これねそんなにね高くないっていうかね、安いんですけど、これね、はい、こんなペラペラ、でも案外遮るよ、横あんまり見えないでしょ。はい、そうそう、こんなんもやってみましたね。いいでしょ今日の感じ。いいね。よし、今日はこのキャノピーっていうのをね結構高く上げてみました。はい、そして、後ろから見たらねこんな感じね。いいね、この木陰とこのねマッチしてるね、こうね。はい、こんな感じでございます。いただきます。おいしい。ということで今日ね、米炊いていくんですけれども、
見てください。メスティン、私のこれフッ素加工でなんていうの、焦げにくいメスティンやったんですけど、使いすぎてもうほらフッ素が剥げてきた。ほらこれがね米につくんですよどうしようかなと思ってね、思ってたら、なんとダイソーさんでこういうもんが出ました。じゃん、メスティンオリ 1.55 サイズ。すごくないですかこれね。こういう紙、これをね、こうすごないこれ、クッキングシートですね、まあ言うと。はい、これがもう折ってくださってるのでフッ素もつかないっていうね、すごい、これはすごい、もうダイソーさんすごいと思ったこれで今日米を炊いていきたいと思います。入れましょう。チーズイン、巻く巻く今日は焚き火で焼いていきたいと思います。湿ってるかもしれない。湧いてきた。結構燃えてます。火で行きましょう行きましょう。行きますよ。怖いなこれ。行きます。ドーン。言うてるね。言うてる言うてる。やばいなこれ。いっ。いったいったいった。いい感じ。これでね、今度蓋しようかな。煮込んでおります。美味しそう。はい、そしたらご飯ができましたんで食べたいと思います。ね、じゃん、いい米炊けました。おお、よいしょ。おこげはできてないかな今日は。よいしょ。ほら、ついてない黒いのついてない。今日のご飯、トマト煮込みハンバーグとご飯とポテトサラダです。はい、よいしょ。じゃあね、食べていきたいと思います。よーし。
何気に焚き火で調理することは初めてちゃうかな、できるもんですね。火加減は難しいですけど、なんかやってて楽しいです。失敗したら失敗したで面白いし、今日はうまいこといきました。初めてやけど。はい。美味しい。はい。ゆっくり食べたいと思います。Thank you.